はい、皆さんこんにちは。榊敦でございます。7月の24日の日曜日になりました。はい、今時間は11時25分でございます。千代田区は30度だそうです。この部屋も30度ですね。暑いわ。今空気を入れ替えてるんですけどね。もうでも午後は完全に冷房でしょうね、これね。はい。さて日曜日で、あまりニュースないんですけども、まあ、例えば困難ですね。中国に関するのがいろいろあってですね、困難ですね。習近平体制参戦にキー信号、米国がウイグル製品禁輸で欧州と包囲網、5月には内部資料数万件が流出、射殺を命じた共産党幹部の発言記録もなんてございまして、まあこれザクザクでございます。最近ね、中国発のニュースが少ない。多分ね、西側の記者さんがだいぶ減ったんだと思うんですね。あと中国側、共産党側のですね、情報統制もかなり効いてきたんちゃうかなというふうに思いますけども、あまりだからね、いいニュースがないんですね。まあ、まず何よりもゼロコロナでですね、いまだに人口の2割ぐらいが封鎖地域にいるという話でございますけど、その話はそういうところからの何トピックスは何も伝わってこない。どうなって、2割って相当ですからね。だいたい日本の10倍ですから、2割となりますと日本の 2倍の人口が閉じ込められているということになりますね。ほんまかみたいな話になりますけど、あの国はね、何でもありですからね。もう信じられないようなことが起こります。で、ものすごいね、今経済の状態が悪いわけでして、4、6月ですね、実質マイナス成長ですね。0.4% とかって言ってますけど、まあ、西側基準ではマイナス成長らしくて、そのね、あの国って情報統制ができるわけなんですね。だから要はそんな統計数字ってね、かなりこう操作された数字なんですよ。でもその操作された数字でもですね、そう悪い数字を出さざるを得ないっていうことは、本当はもっと悪いんやろというふうに僕なんか思うわけですね。マイナス 5% や 6% いってるんちゃうかなと、でもかろうじてプラスにしとけみたいな、そういうことではないんかなという気はいたしますね。さらに言えばですね、若年層がものすごい就職なんで、失業率というのはですね、おそらくどうでしょうね、日本風のカウントでいけば 20% とかなってるんちゃうでしょうかね。大学を卒業するのは1年で毎年1000万人らしいですよ。まあ日本がだいたい100万人弱ですから、その10倍と考えれば、まあそんなもんやろということですけども、日本はここまで来るのにですね、戦後70何年かかってるわけですね。中国は改革開放を始め出したのが1980年代でして、まあそこから考えるとですね、まだ40年なわけです。で、急速にですね、経済が膨張しましてですね、その40年で何百倍何千倍とかになってます。日本に追いついた GDP の額で追いついたのが2010年、今は日本の 2.5 から3倍になってます。早いでしょうそれだけ急激に成長したもんですが、かなり中身がいびつなんですね。で、毎年毎年ガーッと経済成長してきたんですけど、おそらく去年で止まってます。で、その経済成長を牽引してきたのはですね、インフラ投資なんです。インフラ投資って何かと言いますと、もちろん道路を作ったり鉄道を作ったりもあります。でも一番の投資は住宅作りですね。簡単にはマンション開発です。もう私の専門分野なんですけども、マンション開発をやたらとですね、やって、それによって経済の高を膨らませてきたというのが現況でして、この前あるメディアの記事を読んでましたらですね、人口は14億人なのにですね、34億人が住める都市開発をしていたということらしい。ほんまかみたいな。で、しかもそれがね、途中で止まってるのがね、何億個ってあるらしいんですよ。で、そこ途中で止まるとね、日本はね、住宅ローンっていうのは引き渡しを受けた直後から始まるでしょう。向こうは契約した直後から始まるんですって。
頭金入れました。でその次に住宅ローン払いながら引き渡しを待つという状態らしいですね。なんかすごい消費者保護の保護になってないですよね。そうするとデベロッパーが途中で工事やめるんですよ。というかやめざるを得なくなるんですよ。なぜかというとお金がなくなるからなんですね。デベロッパーは次から次へとですねマンション開発をぶち上げて、で購入者を募って、そこからお金を取って、でそれをですね次の開発で次の開発で持っていくわけですね。でちょっとですね成長が鈍るとお金が回らなくなって、大量のですね工事中重工が発生してるんですね。もうそんなたまりませんよね、こう凍った方はどうするんやろうという感じになってますけども、もうそういう混乱の極みに達していると、私から見るとかなりの混乱なんですね。でそんな中で習近平さんがですねこの秋10月もしくは11月と言われてますけども、共産党大会というものを開いてですね、自身3期目のですね共産党総書記ではトップなんですけど、3期目に入るというふうに言われています。で、今までですね2期10年というのが暗黙の了解事項であって、暗黙でもないわ、ちゃんと明文規定があったんですよ。で68歳以降は再任しないというのが暗黙の了解規定やったんですけども、習近平はそれを超えてます。で彼は自分でルール変更をして3期目を可能にしたんですね。でこの10月11月の党大会でそれが正式に決まるということになります。ところがですね一応ね、党大会共産党一党独裁といえどもですね手続きはあるで踏まなければならないんですね。要は党大会で選出されるという手続きを踏まなければならないですね。選出されるためにはですね、委員たちからですねそのはい習近平さんってこうやってもらわなきゃいけないですね。まあ表形式上票を入れてもらってというにもなります。まあもちろん党大会が開かれる時点でそんなの決まってるんですけども、それまでが問題でして、今北戴河会議かなんかやってるかどうか知りませんけど長老会議をやってるんですね。でそのあたりでですね習近平でよかろうというふうにみんなが合意しなあかんのですよ、長老どもがそれをやってるんですけども、どうもですねガタピシガタピシしています。で私の見立てだと6割は大丈夫でも4割不安定要素があるということですね。でだから 40% ぐらい選出されない可能性も今出てきてます。でそれはですね習近平に任せたらあかんやろというような要素がいっぱい出てきたらそうなるわけですね。で今現にいっぱい要素出てきてますまだゼロコロナをやってるんですね。ゼロコロナやってますし、ウイグルの人権侵害の件では、人権侵害どころというかもうなんていうかもうあれジェノサイドですね、は世界中から非難を浴びています。外交関係は八方塞がりで、仲がいいのは世界の悪者プーチン君だけという状況になってるわけですね。で結局プーチンが習近平はここのところ失敗続きとみなしてもいいでしょうね。外交も内政も、失敗続きとみなして、もちろんそんなこと言いませんよ、お首にも出しませんけども、旗から見てるところは失敗やんと。ゼロコロナも失敗しつつあると思いますね。で経済対策も失敗しつつある、で外交はもちろん失敗した、台湾は日々ですねその存在価値を高めているということで、ええことは何もないわけですね。尖閣を分取ったわけでもなしと、日本が言うことを聞くようになったわけでもなしと、韓国はいつまであっても どっちつかずと、いうことで、この8年間ですね習近平、最初の頃は経済成長しててよかったんですけども、この 2,3 年はごたごた続きですね、特にコロナ以降は。でだからもしかしてですね3期目ないかもわからんわけですよ。私は4割の可能性と言ってますけど、ただしね、習近平がならなければ誰がなんねんって話ですね。そのナンバー2、次がこの人と目される人は誰もいないんですよ。もう次から次へとプチンプチンプチンと切ってたわけですね、習近平が。なんで、今ナンバー2の李克強さんにしたところで68歳ですね、再任はないということになりますね。仮にこう習近平を再任せずと。いうことになった場合、国内は大混乱に陥ると思います。だから行かざるを得ないだろうと、まあしゃあないなということになるんちゃうかとは思うんですけども、分かりませんよ、あの国は。竹のカーテンの向こうで何が行われているかっていうのはですね全く伺い知ることができません。
あの変な動きもあるわけですよ。ザクザクにも出てますけども、習近平さんがウイグルに行って、ね、4日もとどまったんですよ。あの習近平ぐらいだったら日帰りでもできるんですよ。それを4日もとどまっていたんです。何してたんということですね。何か自分が行ってやるべきことがあったのか、それかね、あちこち回ってウイグル人に支持されているという写真をいっぱい撮らなければいけなかったのか、まあそれは分かりませんけども、ちょっといいようですね。ですんでね、これはあのちょっとですね、なんて言いますかね、これまあこれまずこれでいくやろみたいなですね、そういうことは何も言えなくなってるなと。で経済は日々悪くなっていますし、外交関係も良くなっているとはとても言い難いわけでして、これからの中国ひょっとしてですね混乱期に入るかもわからんなという、まあ、そういうお話でございました。特にね貼るページございません。ザクザクも別にこれ、まあまあ、わざわざ、まあ、読みたい方は読んでもいいんですけどね、皆さんそれぞれにニュースをご覧いただければと思います。はい、どうもありがとうございました。